それではただいまよりヴィッセル神戸2016シーズン新加入発表記者会見を始めさせていただきます。まずはじめに池田敦代表取締役社長より今シーズン初めにあたってのご挨拶を申し上げます。皆さんこんばんは、本日はお忙しい中、ご参集いただきまして誠にありがとうございます。それでは申し訳ございません、着座をさせていただきます。2015年シーズンは、ここにいらっしゃるネルシーニョ監督を迎えまして新体制で戦ってまいりました。目標には初のタイトル獲得ということを掲げておりましたけれども、残念なことに目標には至っておりません。リーグ戦におきましては、年間12位ファーストステージセカンドステージともに安定した成績は残せなかったこと、大きな課題を残しております。フィジカル面、メンタル面、コンディショニング面、いろんな面でさまざまな改善点が鮮明になったシーズンであったというふうに感じております。一方カップ戦においては山崎ナビスコカップ、2年連続決勝トーナメント進出で初のベスト4、天皇杯では12大会ぶりのベスト8、一歩一歩ですけどもステップを少しは進めることができたと感じております。また若手選手が積極的に起用され着実に力をつけてきた、このことは今シーズン以降の戦力の充実に手応えをそして期待を感じておる次第でございます。本日、ここに、新加入の旧選手をお披露目することとなりました。韓国代表キーパーでありますキム・スンギュ選手を中心としたディフェンス面の強化、そして鳥栖からの藤田選手を中心とした中盤の強化、そして前線では若い力が躍動し、活気あふれるチームになるということを期待をした編成でございます。今シーズンはネルシーニョ監督体制2年目としてさらに強いメンタリティを持って勝利を追求し、今年こそ悲願の初タイトルを獲得できるように取り組んでまいります。ファン、サポーター、スポンサーの皆様、今シーズンも熱いご声援、ご支援、よろしくお願いをいたします。本日はどうもありがとうございます。それでは今シーズンも引き続きチームを率います。ネルシーニョ監督よりご挨拶申し上げます。こんばんは。Muito obrigado pela presença de todos.Eu acho que é muito importante para a gente, para os novos atletas, a presença de vocês, mostrando o apoio, mostrando que o Vissel tem também uma grande torcida e eles terão um grande apoio.今日お越しいただいた皆様、本当に心から感謝いたします。ありがとうございます。特にここにいる新加入の選手たちにとって、一番最初にこう会うサポーターの方ですから、ヴィッセルにもこういう熱いサポーターがたくさんいるぞということを彼らがまた理解してくれるいい機会になったと嬉しく思っております。Bom, eu encaro todo início de ano, todo início de trabalho, é uma nova oportunidade que Deus nos dá para fazer um novo fim. Então, o objetivo nosso.Nós já conversamos hoje com um grupo de atletas. O objetivo nosso é fazer trabalho muito melhor do que nós fizemos no ano passado. 今までのキャリアの中で、1年終わり、またこういうふうに1年をスタートするときに、自分の中でやはり、切り替えて、新しいストーリーをスタートできると、そういうチャンスが神様がくれたチャンスだと思って、スタートしようとしております。本当に今年は去年とは比べるものにならないような内容と結果を伴う仕事をしなければいけないと肝に銘じております。O ano passado foi ano de,
de um aprendizado muito grande para mim, né, porque nós tivemos muitas dificuldades e, logicamente, nós tivemos uma grande lição e estamos se preparando para não cometer ou para não deixar acontecer o que aconteceu o ano passado, principalmente em termos de contusões, na perda de atletas importantes, aonde atrapalhou muito o time dentro do campo. 私個人的にも去年は非常にたくさんのことを学びました。教訓としてやはり特にその怪我人を出したことというところで、私のところで改善しなければいけないということを日々考えながら今日まで来ております。本当に去年は大事なところで大事な選手を怪我で欠いたというところで、かなりブレーキのかかったシーズンでしたから、それは繰り返してはいけないと考えております。 As contratações que foram feitas foram contratações bastante analisada, bastante observada, jogadores com uma certa experiência já dentro da G-League ou dentro do futebol da Ásia, como é o caso do Kipa, do Kim, e jogadores jovens que ainda têm muito a vencer, né, que estão praticamente iniciando a sua carreira. Então, nós, a preocupação foi mesclar a experiência do grupo com a juventude também dentro do grupo. Eu acho que essa combinação vai dar, sim, uma força muito maior e uma motivação muito maior para o grupo de atletas dentro das competições. 今年の補強に関しても、我々話しながら、観察分析を続けて精査しながらやってきた補強です。やはりJリーグの中でも実績のある力のある選手、そしてキム・スンギョのようにアジアで活躍しているアジアクラスの選手、そしてまた有望な若手が入り、この融合がまた今まで在籍している選手たちとともに非常に高いモチベーションとなってチームを大きくして大きな力に変えていくと思っております。 Em termos de contratações、falta uma ainda。あと契約に関してはあと一つ残っています。 Mas essa nós vamos deixar para depois。 まあ補強の話ですけども、まだもう少し時間がかかることです。 OK、 ありがとう。メルシーニョ監督よりご挨拶を申し上げました。こんばんは。サガン鳥栖から来ました藤田直之です。僕自身初めての移籍で、この神戸に来ること、神戸でプレーすることに対してすごく新鮮な気持ちで、プレーすることを待ち遠しく思っています。早く皆さんの前でプレーをして、皆さんと一緒に喜びを分かち合いたいと思います。よろしくお願いします。ありがとうございました。こんばんは。韓国에서온김승규이고이렇게저도프로11년만에첫이적인데이렇게고베팀에서뛰게돼서영광이고일단이적하기전에구단이얼마나타이틀에대한강한의지를가지고있다고많이생각했는데막상오늘처음훈련할때부터많이타이틀에대한생각이더많이느껴지게돼서꼭뭐모두가원하는타이틀을딸수있도록남은시즌준비잘시즌까지남은시간동안준비를잘해서꼭타이틀을딸수있도록열심히하겠습니다。감사합니다。こんばんは。韓国から来ましたキムスンギです。僕もプロ生活を始めて、初めての移籍になりますが、移籍する前もこのクラブのタイトルに対するタイトルを取りたいという気持ちがすごい伝わってきましたし、今日初めて練習してみて本当にみんなタイトルを取りたいんだ、そういう気持ちにあふれているんだということを感じることができました。これからタイトルを取れるように僕自身、ベストを尽くしていきたいと思います。これからよろしくお願いします。ありがとうございました。こんばんは。
水戸ホリックから来ました田中雄大です。僕は最初に喋ってくれた2人とは違ってたくさん移籍を繰り返してきました。で今回、J2 というカテゴリーから、J1 の、チームで、プレーする、チャンスを与えてくれた、ヴィッセル神戸に本当に感謝しています。そのヴィッセル神戸のために、必死こいて、走ります、戦います。そして、ファンやサポーター、見ている人たちのためにも、感動を与えられる、サッカーをしたいと思いますので、今シーズン、よろしくお願いします。ありがとうございました。こんばんは、清水エスパルスから来ました村松大輔です。自分の持ち味は激しいプレーだと思うので見ている皆さんを熱くさせるように頑張りたいと思いますので応援よろしくお願いします。ありがとうございました。こんばんは、関西学院大学出身の小林誠吾です。まずは中学高校と6年間お世話になったチームにプロサッカー選手としてまたプレーすることができてすごく嬉しく思いますし、とても感謝しています。早くチームの勝利に貢献できるように頑張りますのでよろしくお願いします。ありがとうございました。続いて松下選手お願いいたします。こんばんは、阪南大学から来ました松下由樹です。プロ生活をこのチームでスタートできることを本当に嬉しく思っています。一日でも早くピッチに立ってチームの勝利に貢献できるようにまたサポーターの皆さんに応援してもらえるような選手になりたいと思っています。応援よろしくお願いします。ありがとうございました。続いて藤谷選手お願いいたします。こんばんは、ヴィッセル神戸 U18 から昇格しました藤谷壮です。今年はより多くの試合に出れるように努力し少しでもチームの勝利に貢献できるように頑張りたいと思います。またファンやサポーターの皆さん、たくさんの方々に恩返しをできるようなプレーができたらいいなと思っています。応援よろしくお願いします。ありがとうございました。続いて東選手お願いいたします。こんばんは、ヴィッセル神戸 U18 から昇格しました東純也です。自分のストロングポイントを伸ばし先輩方を追い越していけるよう頑張ります。そして、いち早くチームのために力になれるように頑張りますので応援よろしくお願いします。ありがとうございました。最後に中坂選手お願いいたします。こんばんは、ヴィッセル神戸 U18 から昇格しました中坂優也です。少しでも早く試合に出てチームのために自分ができることを精一杯やっていきたいと思います。応援のよろしくお願いします。ありがとうございました。新加入選手に一言ずつご挨拶いただきました。今回、指導が、J クラブの中で、遅い方になると思うんですけれども、開幕が早まった中で、調整に関して、去年よりも何か、工夫するところがあるのかということと、あと怪我人を出さないということですけれども、具体的に、トレーニングや調整のところで、することがあれば教えてください。それではまず私の方から、お答えさせていただきたいと思います。シーズンの、開始は本日からということになりました。これは天皇杯、年末の天皇杯のスケジュール、が、どのようになるかということでずいぶん前から、シーズンの、始めについては、監督も含め、強化部の中で、調整をしてまいりました。27日から始めるということが、決まりましたが、年末、オフに入る時点で個々の選手に対して、それぞれ必要な、メニュー等を作成し、フィジカルコーチ、ピメンテルさんとも調整しながら、監督の、最終的な、決断で27から進めるということで、決めたというのが、経緯でございます。もう一つメディカル、の件でご質問が、あったと思います。
メディカルに関しましては、先ほど、トレーナーの件は、お話しさせていただきまして、昨年まで3名体制のところを、4名体制に、させていただき、コンディショニングトレーナーという新しいポジションも設け、トレーナーはそういった体制にしております。さらにドクターをですね、週に、何日か現場の方に来ていただけるように今チームドクターと調整をさせていただいております。まださまざまな調整が残っておりますので決定には至っておりませんが、昨年ネルシーニョ監督とやはり先ほど監督からも話があったように怪我人を出さないということが結果に直結する大きな要因であるということをですね考え、みんなでいろいろな工夫をしながらいろいろな情報を集め、いろいろな方に声をかけさせていただき、ドクターとも相談をさせていただいておりますので、今シーズンはできるだけ怪我を出さないように、また怪我が出た時でも早く治せるようにということに取り組んでいきたいと思っております。Só complementando a resposta do Murano, nós, o último jogo que nós jogamos no ano passado foi dia 29. Então nós voltamos dia 27. Nós tivemos menos de um mês de férias. E como eu acredito que o descanso também faz parte do trabalho, os atletas precisariam desse tempo para descansar. Mesmo porque nós temos compromissos oficiais somente dia 27 de fevereiro. Nós temos um mês para trabalhar os atletas, né? Eles tiveram um descanso de 15 dias passivo, descansando somente, e tiveram mais 14 dias trabalhando, tendo uma programação a ser cumprida individualmente por eles. Então, eu acredito que foi um tempo necessário, né, para que a gente pudesse hoje iniciar já um trabalho e no dia 1º já dar continuidade a esse trabalho no camping. 補足させていただきますと、我々天皇杯29日敗退して、そこから休みに入って、今日指導が27日と、まあ、選手たちは本当にハードなシーズン、ずっと体を酷使して戦っている中、体もやはり休む必要があります。メンタルもそうですね。で、まあ、それでもオフを与えられたのは1ヶ月に満たない期間でした。まあ、ただ本当に十分に彼らは休んでくれたと思います。その、まあ、30日に満たない中、休みの内訳としては、まあ、最初の15日間は彼らには本当に完全休養をしてほしいということは伝えております。でその後の今日までのその14日間ぐらいは、それぞれ個人に個別でメニューを渡しています。まあ、ゼロからの本当スタートしている選手は今日いませんので、やはり全員がスタジオを作ってきていますので、その辺は十分に準備して、今日を迎えていると思います。でここからまだ2月の27日のそのオフィシャルの試合まで時間もありますし、十分に考慮して考えた上での決定です。選手全員にお聞きしたいんですが、ご自身の思うストロングポイントと、あと何て呼んでほしいかというのを教えてください。まず直と呼んでほしいです。でストロングポイントは、まあ、多分ロングスローだと思うんですけど、まあ、それ以外にも自分が大事にしているところはフォワードチームの精神を大事にしてて、そういう献身性っていうところを絶対に怠らないように心がけてやってるんで、それは神戸でも変わらずそういうところを大事にしてやっていきたいと思います。저는승장이라불러줬으면좋겠고저의장점은비슷한점이많은데저도던져서하프라인을넘겨서던질수있고그리고축구적인장점은일단골키퍼로서는최고의능력일수있는슈팅막는게제일저의장점이라고생각합니다。僕はスンちゃんと呼んでほしいですで、さっきの藤田選手と似てますが、僕も投げてハーフラインを超えることができるので、そこがストロングポイントですし、まあ、そのゴールキーパーのスキルの部分では、まあ、シュートストップは自信があります。
呼び名は雄大って呼んでほしいです。で、前所属していた、大谷翼選手がいるんですけども、まあ、その人の大学の後輩でもあって、まあ、あの偉大な先輩からは、猫バスと言われてたんで、まあ、どちらでもいいんですけども、はい、呼んでいただけたらと思います。プレーの面では、まあ、去年、まあ、なんとかクロス率をナンバーワンやったってことだったんで、まあ、左足のキックを、武器にやっていけたらなと思います。まあ、スローインとか投げることはちょっとあんまりうまくないんですけども、左足のキックでは負けたくないんで、そこを前面に出していきたいと思います。ありがとうございます。続いて村松選手お願いいたします。呼び名は、大輔って呼んでほしいです。自分のストロングポイントは、1対1の守備だと思っています。まあ、そこでは負けたくないと思っています。はい、ありがとうございます。小林選手お願いいたします。呼び名は聖子と呼んでください。と自分の特徴はドリブルでチャンスメイクするのと、まあ、裏への飛び出しっていうのが特徴だと思っています。はい、ありがとうございます。松下選手お願いいたします。よしきっていうふうに呼んでください。自分の武器は左足のパスだと思っているので、そういう部分を見てもらえたらいいかなというふうに思います。ありがとうございます。藤谷選手お願いいたします。呼び名はそうって呼んでもらえたらいいです。ストロングポイントはスピードを生かしたプレーだと思うので、まあサイドを犬のように駆け回りたいなと思います。ありがとうございます。東選手お願いいたします。純也と呼んでいただければ嬉しいです。ストロングポイントは、まあ、ロングスローはそれほど投げれませんが、まあ、球際の強さや、まあ、カバーリングの素早さをストロングポイントとしてやっていきたいと思います。ありがとうございます。中坂選手お願いいたします。あだ名はゆうやって呼んでください。ストロングポイントはゴールに直結するパスや直結するパスやあとは、自分でゴールを奪うこともできると思うので、そこがストロングポイントです。すいません。ありがとうございます。初めて移籍を経験された藤田選手とキム選手に伺いますけれども、交渉の過程の中で一番ご自身の移籍の決断に至った決め手となったフレーズ、言葉をぜひ教えていただければと思います。藤田選手からよろしくお願いします。移籍を決断した、まあ、これっていうのはないんですけど、まあ、本当たくさんの要因があり、まあ、その中で決断したんですけど、まあ、その中で強いて言うなら、まあ、自分が環境を変えてもっと自分自身成長したいと思ったことが一番かなと思いますし、ネルシーニョ監督の指導を受けてみたいなっていうのも思いました。ちょうど단어는없고그미팅을했을때팀이나고아까말했듯이나가고자하는방향이나또타이틀에대한그런생각들이굉장히마음에들었고저도똑같이계속겹치는데저도한팀에10년동안있다보니까제자신에게좀변화를주고싶어서이렇게이적을결심했습니다아僕も特にそういうフレーズはないんですけど、まあ、このチームの方向性だったりそのタイトルを取るっていう部分で、まあ、共感できるところが多かったですし、まあ、ちょっと藤田選手と被るんですけど、まあ、自分も一つのチームに10年近くいたので新しい環境に身を置いて自分自身成長したいという部分が一番強かったです。